ないんだ。残念だな。ちょっとちゃんと。はるきちゃん、会えて嬉しいよ。じゃあ私もジョインできて嬉しいよ。私もだよ。イノッチ、力を合わせて赤組をやっつけちゃいました。そうだね、でも僕もジバニャンが良かったな。ごめんごめんごめん。冗談冗談、一緒に頑張ろうね。ではまずは赤組からいくよ。赤組トップバッ